い、こんにちはにゃでーす。ってことで、ミルシナモロール降臨の最適性ネルギガンテ周回編成紹介していこうと思います。もう最近周回といえばネロメール一択みたいになってますけどね、ネルギガンテもめちゃくちゃ強いですから、今回ネルギガンテの周回編成の方を紹介していきます。タイムもね、早いですよ。ほぼ1分台。まあ、2分ちょうどぐらいのね、周回速度です。まあ、そんなに速度気にしてる人はいないと思いますけど、強さの指標としては、もう十分強いと言える速さでございます。で、まずですね、このミルシナモロール、初クリアで無料ガチャをもらえますし、あとですね、シナモロール自体が2種類あるんですね。で、しっかりと2体遭遇してあげるとですね、もちろんその2体ももらえますし、あとですね、クエスト報酬でゲージ進んで魔法石ももらえますからね、しっかりとやりましょう。で、何回かやることになるので、ネルギガンテの周回編成組むとかなり楽になりますよという感じになっております。ってことで、早速編成紹介の方をやっていこうと思います。よかったら参考になったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。特に高評価ね、押してくれるとモチベになるんでよろしくお願いします。そしていつも高評価押してくれている方々ありがとうございます。ぜひね、この動画にも高評価押してくれると嬉しいです。よろしくお願いいたします。はい、ということで、まずですね、もらえるシナモロールの解説いこうと思います。2種類いるんですけど、ドロップ率はどうやら 50% ずつらしいけど、まあ、結構偏ってるみたいな話も聞きますね。はい、で、どっちもそんなに強くはないです。敵としてね、強くはないです。性能としては悪くない性能してます。リーダースキルが、80% 軽減3コンボ加算の光回復同時消し40倍固定700万ですね。80% 軽減40倍3コンボ加算固定700で、リーダースキルとしてはかなり強い。まあ、ただ軽減の条件が回復十字なんで、使う人はちょっと限られるかなってところありますね。3ターンのスキルで光と回復5個ずつ生成。1ターンの間、指295、29.5 秒延長でございますね。でさらに上限強86回砲持っております。この29.5秒なんかね、理由があった気がするんですけど、忘れちゃいましたね。はい。でございます。で、まあ3体ループしてもいいし、まあシンプルにね、1体だけ使って指延長枠として使って、まあたまに上限火砲としても使えるみたいな使い方もできますね。はい。で、覚醒はですね、スキム4つにもできて、で、たこ焼き最近火力覚醒上がりました。光たこ焼きパーティーマーベルとかね。で、強いですね。で、冬ウェイ6個持ちとなっております。クライム耐性もちょっと偉いかなって感じ。まあこれがミルの光バージョンですね。で、こっち、はい。火の方もあります。火の方がですね、こちら回復の十字消しで 80% 軽減4コンボ加算。非回復同時消しで40倍固定500万ダメージとなってます。光とほぼリーダースキル同じだね。まあ、固定ダメージが200万違う。あっちは光の方は700万、こっちは500万となってます。まあ、これも弱くはないリーダースキル。ただ、回復十字が条件だから、ちょっと使う人は限られるかなって感じですね。で、4ターンのスキルで火と回復を8個ずつ生成です。まあ、シャナが6個ずつとかなんで、8個ずつはかなり多いですね。まあ、ただ、スキルターン4ターンだから、めっちゃ早いわけではない。1ターンの間、最大 HP が2倍、上限解放100億解放となってます。300億解放でございます。4体ループだったりとかね。まあ、2体ループプラス2ターンの生成ループスキルとか入れたりとかして使ったりはできますけど、まあ別になくてもいいかなっていう性能はしてますね。まあ、一応生成ループなんで4体取ってもいいかなと思います。で、浮遊樹脂2つ持ち、ウェイ4つでございます。超覚醒スキブ、たこ焼きとウェイ持ってます。うん、って感じでございますね。まあ、どっちもですね、一応落ちてゲットできるので、まあ1体ずつあればいいかなってところ。で、一応ですね、生成ループが3体4体なんで、3、4集めてもいいのかなと思います。お好みでって感じですね。一応1体ずつですね、遭遇さえすれば、クエストの報酬はもらえますし、まあそもそも1回クリアすれば無料ガチャはもらえます。ただ、まあ 50% なんですけど、どうやら結構偏るみたいなので、はい、人によってはですね、結構周回することが必要になる可能性はありますね。という感じでございます。はい、それではですね、続いてミルシナモノール降臨の編成紹介の方をやっていこうと思います。編成としてはね、いつものネルギガンテ編成で、ミラボレアスのループで、相方ね、メルゼナで自動回復していくという、まあ、いつもの編成となっております。それではですね、早速編成紹介に行こうと思います。見てください。どうぞ。さあ、ということでやっていこうと思います。ミルシナモノール降臨のネルギガンテ編成でございます。一回像ミラボレアス打ちまして、で、ギルガメッシュクル打ちまして、1コンボしてください。で、これね、生成ループ、L 字生成ループなんですけども、どっちかの L 字はちゃんと L 字になっている状態でずらしてください。片方は繋がっていても問題ありません。ということで、1回層ね、10コンボ吸収なんですけど、ネタフレ8コンボ加算で闇2コンボ、プラス1コンボ組んでますから、11コンボで突破でございます。続いて2回層、ここもミラボレアス打ってずらしていきましょう。ダメージ吸収のスキルはね、もう打ってあります。で、さっきも言ったけど、L 字はね、どっちかは L 字になってる状態でずらしてください。今回とかね、どっちも L 字伸びちゃってるんで、これですね、片方をずらして L 字にしてください。片方は繋がっていていいです。これで突破していきましょう。はい、で自動回復ねしていきます。さあ、ということで続いては3階層ですね。3階層はここはミラボレアス打って、で大吟醸ですね、珍しく武器で使ってますから、これ使って殴っていきましょう。
はいと、ミラモリアスを打ちます。で、大吟醸を打っていきましょう。で、L 字組んで殴っていきます。今回もね、両方伸びちゃってたんで、片方ずらして、これで突破していきます。はい、OK ですと。いいですね。倒す。続いて4階層。4階層ここでですね、ミラボリアス打って、で、シャマシュクル打ってください。で、倒していきましょう。はいと。さあ、いきます。ミラボリアスを打ちます。で、シャマシュクル打ちます。覚醒無効解除とグラビティが強いですね。で、片方 L 字になるようにずらしてください。今回どっちも L 字。片方繋がってましたね。はい、まあでもいいでしょう。これで突破していきます。はい。オッケー。ということで、最終回想でございます。ミラボレアスとファガンとサノス撃って殴っていくことになります。はい。さあ、サノスはね、一番最後に撃ってくださいね。スキルが使えなくなりますからね。はい。ミラボレアス撃って、で、ファガンを撃ちます。ファガンね、このよくあるフェスゲンのファガン武器です。久々に見たかもしれないですね。はい。で、サノスのグラビティと。で、ずらしで倒して、これでおしまいとなっております。はいと。ということで、よかったら参考になったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。立ち回りタイム、こんな感じになっております。はい。続いて、代用解説やっていこうと思います。いつも通り、代用の前に編成紹介すると、ネルギガンテにシャマシュクルー、ベロマーケティにサノス、ゴアマガラにファガン、ミラボレアスにギルガメッシュクルー、ミラボレアスにルシャナ、メルゼナに大吟醸です。継承全部スキルベ1で OK で、回復プラプラが1個ついてます。必要 HP は101589、必要スキル22で、バッチは自由ですね。落ち込んだしバッチ採用してます。リダフレ逆は OK です。リダフレ逆 OK。武器の役割と代用候補なんだけど、武器全体でチーム HP が2つ、各食泥鏡と闇属性追加つけてます。で、シャマシュクル、こちらスキブ2個の闇属性追加、グラビティと覚醒無効回復役割ですね。これ、交換所キャラクターで、スキブに注意して闇属性追加、プラス無効換所スキルで OK ですね。で、グラビティプラス覚醒無効回復は、ファガン枠にシャマシュ。で、マガイマガドとか、ゴーテン、カタクリ、フェノン、カルト、アーニャ&モルドレッドとかで OK です。で、サノス、これ 50% グラビティ役割で、夜でも OK です。で、ファガン、こちらスキブ2個のチーム HP コンボ加算と無効貫通スキル役割ですね。スキブと HP 注意して無効貫通スキルで OK で、超天聖ミネルヴァとか、超天聖ゼウスギガとか、あと織姫、正月フェルル、クロミ、デッドプール、マーベル&マーベルとかで OK でございます。続いてギルガメッシュクルー。こちらスキブ2個のヘイストのダメージ吸収役割ですね。これ交換所キャラクターです。スキブに注意してヘイストプラスダメージ吸収で OK で、4連とかラマモア、バゼル、バレリズレット、コーネリア、キルア、ハマル、ゴーテン、メタルスビカとかで OK です。で、続いて転生ルシャナですね。これユリシャって書いてるんですけど、ルシャナですね。これ各色ドロキョ役割。で、ダンジョンキャラクターでございます。こちら。スキルターン注意して自由枠となっております。アマコズミとか、ミリム、リムル&リミリムとか、昨夜シナモロールとか、魔法石、ハロウィンソニアグラン、闇アキネとかで OK です。まあ、ドロキョ盛ればいいですよってところですね。で、大吟醸武器。こちら珍しく使ってます。スキブと軽減と上限解放役割ですね。スキブ注意して2ターン軽減プラス上限解放かグラビティで OK で、究極酒井雄二とか、ソフィー、バートーカー、バーテンダートーカー、シオン、天聖ヘラ、ルナ、花山薫、ガンホーツアーレイランとか、あとカリン、ハクとかでも OK でございます。続いて本体代用のための役割、究極ベロワキティ。こちらスキブ4の火力枠で3両のキャラクターでね入れてます。新マイスイートピアノもおすすめですね。スキブと火力と HP 注意して火力枠で OK です。代用候補としてはゴアマガラと同じになってきます。そしてゴアマガラ。こちらがですね、スキブ2個の火力枠でございます。スキブ注意して火力枠で OK で、究極ベロワキティとかミラボリメルゼナ、究極ベリアル、究極ドラゴン将軍とかで OK でございます。ということで以上です。よかったら参考になったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあねー、バイバーイ。